はい、ヤギ座の皆さんこんばんは。アストロカウンセラーのターラです。今回は3月19日から3月月末までのエネルギー解説をさせていただきます。よろしくお願いします。まずは星の解説とあとタロットを通して皆さんの気をつけることなどを見ていきますね。よろしくお願いします。はい、じゃあ一緒に見てみましょう。お願いします。ペンタクルス8の逆、ソード9の逆、ジャスティス逆、ワンド7の逆、カップキング、ソード7、そして太陽です。太陽逆。はい、気をつけることや対策がマジシャンとデビル逆とオラクルは、はい、カップの6の逆です。へおーって感じ。はい、まずですね、少し星のことを読みますが、3月19日、20日、21日、3日間のエネルギー解説をした動画が別にありますので、もしそちらご覧になってない方、よかったら見てみてください。参考になることもあるかと思います。で、ヤギ座さんからしたら、この3月19日の、新月っていうのは、コミュニケーションとか自分の考えの中でとか、または兄弟間とか親しい身近な人たちの中で話をしたりシェアし合ったりっていうことの中でなんかすごく膨らみそうな気がするんですね。なので全体的にはその自分のこれから生きる世界とか仕事とか環境に関しての何かを意図しておくのがとってもいい流れなんですけど、そう思ってることを本当に身近な人に話すとか、ちょっとノートに書き留めるとかジャーナルするとかそういうのもとってもいいです。好奇心がすごく湧きやすい時なのでその心のままにやってみてください。そして3月の20日以降はですね、心の中に温かさが戻ってくるというか、家の中が明るくなるとか、何か希望の光が見えるとか、そう内側がほかほかするような流れがあります。で、なんていうのかな、2月のね解説のところでも言いましたが、やっぱり土星と海王星というね相反するエネルギーの大きな影響のある惑星たちがヤギ座さんにとっては本当に自分の土台というところに今なんていうかな、サインを送ってくれてるっていうのがあるので、まあおそらくそれは2月の、ね、後半ぐらいから始まってるんですけど、3月で何かもう現実的に起きてきてませんかみたいな感じがあるので、今自分の身の回りに家の中でも自分の心の中でも何が起きてるのかっていうのを静かにきちんと感じてみる、見つめてみることで、その中から光が生まれるっていう感じがします。何もその不安なこととかなんか気になってる心配事を覆い隠すというわけではなく、その気になってることとか心配事をもう直視するからこそ、あ、そうかみたいな気づきがあったりとかして解消するって感じがするんですね。そこに光を当てることによってもうその思い自体がなくなるみたいな感じです。覆い隠すのではなく、何かねヒントだったりとか家の中の解決策みたいなものが出てくるような気がしますよ。でそしてさらに3月31日って本当月末ですけど、ここから金星という社交性とかね、華やかさとかお金とか喜びっていうものがヤギ座さんにとっては楽しんでいいよというゾーンに入ってくるので、やってみようとか表現してみようとか出してみようみたいなそういう感じになると思います。すごく気持ちの切り替えが大きいですね。この後半のね流れを見た時に、まず入り口がやはりペンタクスの8なので、しっかりと何かをやらなければみたいな気持ちがあるかもしれません。せっかくここまで続けてきたんだから、これからもこのようにやっていかなくちゃいけないとか、お金を稼ぐためにはこうしなければいけないとか、何か自分それは納得してやってることなんですけど、いつの間にかそれが義務になって少し重荷になっているようなことがあったかもしれません。でもちゃんとなぜそれをやってるかも分かってるから、自分の中でちゃんとコツコツやる。でもこれはいつまでやるのかな、いつまで続くのかなみたいな思いがあったかもしれませんが、それに対しておそらくなんか切り替えが行われるような感じがしますね。仕方ないんだとか、これをしなければならないんだと思っていたことが、待ってそうじゃなくてもいいかもみたいな、それってもしかして私がそう思っていただけかもみたいな感じでね、急になんか変化が出てくる感じがします。そしてここに至るまでの間にやはり
ここでソードの9というカードも出ているので、その楽観的にね、ただいいことだけを体験してハッピーっていうわけではなかったなっていう感じもしますよ。そりゃそうですよね。でなんかぐさっと言われる一言を言われたりとか、一番自分の痛いところを突かれるとか、一番触れてほしくないところを見なきゃいけないとか、そういうきっかけがあった方は本当にラッキーだと思っておいてください。今それを見るのにふさわしいからです。それを見て感じて、それをもうそこに向き合える自分になっているんだという、もうそこに恐れなくていいんだという自分を見ていくという流れがあるので、そういった見たくなかったこと、感じたくなかったことを見て直視して解消していく感じが出てますよ、カードでも。で、今まではなんとかそれを違うやり方でやってみようとか、こっちからやってみようみたいな、そういうものもあったりしたかもしれないんですけど、なんだかもうなんでしょうね、これ以上あれこれ試行錯誤して無理をするのはやめようみたいな感じがあるかもしれません。もう無理したところで一緒だしなみたいな、なんかそういう弱さを認めるみたいな感じかな。自分の恐怖とか弱さを認めることによって自分の本当の強さが出てくるよみたいな、そんな感じかもしれません。そしてここから、3月のね20日以降ですけど、やっぱりここでカップのキングが出てきてるということは、やはり何かヤギ座さんを気にかけてくれる人がいるとか、いい申し出があるとか、分かってくれる人がいるんじゃないかなっていう感じがします。もしくはヤギ座さんが思っているその今のアイディアだったりとか考えに賛同してくれる人とか、そういう感じがありますよ。人間関係いいと思いますよ。ただその後やっぱりなんだか本当にこれって私がやりたいことなんだろうかみたいな、そういう疑問が自分の中に湧いてくるみたいな感じがあって、なんか流れはこっち向いてるからこう進んでるんだけど、いや本当は私こっち行きたいんですよねっていうようなことに気がつくのかもしれません。そして軌道修正していく感じがします。やっぱ太陽が出るっていうのはとっても明るいんですね。なんか本当に自分が描いた通りのストーリー展開でないとしても結果オーライみたいな、本当に結果オーライなんですよ。でもいいや、嬉しいよねみたいな、結果どうであれこれは成功みたいな、そんな感じなので、結果的には今年の3月の末にはすごくすっきりしてると思いますよ。なんか考えていたこと、やっぱりオラクルはやっぱり古いものを置いて新しい方に気持ちを切り替えていくっていう、未来を見ていくっていうカードが出てるんですね。これはとっても自分自身に正直な感情に触れて、その感情をナビゲーションにして温かい気持ちで未来を見ているっていうカードなんです。とても優しいんです、これは。でここでもなんかそれを分かってる人がいるし、なんか人間関係いいなって感じはしますね。でも関係性だけじゃなくても自分の中で何か気持ちが落ち着くとか納得いくとかっていうのもあると思います。そして気をつけることは対策として、やっぱもうなんて分かりやすいマジシャンというカードにデビルの逆というカードが出ていて、これはまさに、デビルっていうのはとらわれている気持ち、なんかモヤモヤしていたりとか、なんか納得できないとか、悶々と考えてしまうことを手放すよって、もうその鎖を外すよっていうことと、あとそうすることによっていつでもスタートできるよって、いつでも始められるんだよって言われてる気がするんですよね。もうそのやる手法だったりとか技術だったりとかノウハウとか自分の中にありますもんねみたいな、そんな感じです。なのでちょっとこれまでは何か思い込んでいた役割とか義務とかこうすべきだと思っていたものから、なんかちょっとそこに疑いを持って本当はどうしたいんだろうかみたいな思いを自分に向けて、恐怖とかなんか不安材料を自分でちゃんと見て、もういいかなみたいなね、そういう感じがしました。とても清々しいです。はい、ちょっとこれをもとにお仕事見てみますね。死神ですね。デビルカップナイトということでいいですね。なんか仕事に関してやり方変えるって感じがあります。今までの自分にとってはそれが大事だった。
今までの自分にとってはそれが正解だったけども、ここからの自分っていうのはそうじゃないかもしれない、昔のことをずっとやらなくちゃいけないわけではないかもしれないっていうところで、ご自身で勝手にこう縛っていた自分の何かをもうやめるっていう感じがします。一つ区切りをつける、卒業するっていう感じがします。でそうしたらすぐにもう出てきます。何か次のアイデアだったりとか、その次自分が進むべき道に導いてくれる人だったりとか、声をかけてくれる人とか、何かそういう人が出てくる感じがしますよ、仕事を通して。だから何か一つ仕事に対しては、もうこれは終えよう、卒業しようっていうのがあるんだと思います。それってもし同じ仕事をずっとしていたとしても気持ちが変わる。今まではこのようにやっていたけど、これからはこういう感じでやるみたいな気持ちの持ち方が違うってこともありますし、とらわれていたものっていうものを外すっていうふうに出てるので、いいきっかけですね。こういう感じなんですよ。こういうのがまさに3月19、20、21の動きなんです。この3日間で変わるよっていうのがそれを変わって自分が決めて現実を作っていくのは自分なので、お仕事に関して矢口さんはそれをするのかなっていうふうに思いました。はい、人間関係見てみますね。人間関係、人間関係ね。ペンタクスの6、フール、そしてカップの5ということで、人間関係に関しては本当の友達や本当にこう分かり合える人は消えません。います。サポートしてくれます。でそれって今までの人じゃなくても、これから自分がこう生きると決めた瞬間にそれに沿った人が出てくるっていうこともあります。で人間関係なんかちょっとフールっていうのが出てるので、ちょっともう関係性をクリアにしようかなって思うような感じもあるかもしれません。これまではただ相手に喜んでもらいたくて、こう自分がなんか世話を焼いてあげてたとか、自分が多少犠牲になってもやってあげたかった、そうしたかった、でもきっとそれは報われると思っていたけど、いや自分がそうしたかっただけなんだなっていうことに気がつき、もうこれ以上はしない、もうこれ以上は余計にエネルギーをその人に注ぐのをやめるっていう感じがあります。そうすることによって本来の自分のエネルギーというものも保たれ、なおかつこうなんか誰かとの関係において本当になんか生かされる人に自分のエネルギーを自分の知恵とかエネルギーとか何かをね提供しているっていう感じがします。なのでぜひこういう時はね、やっぱり人の顔色を見てその人に合わせるとかではなく、やっぱり真実の自分で正直にいるっていうことが一番いいんだなと思いましたね。これどっちにしろ結果オーライなんですけど、そこに至るまで何かいろいろやっぱり葛藤があるのかなと思ったんですよね。なので関係性においては見直し時でもあるし、でも傷つけられるとかそんなの一切ないんですよ。なんか自分が自分よりもその人を、こう難しいとこですよね。こうやってねちょっと自分優先にしたら利己的とかわがままみたいな感じでとらわれるけど、でも自分を認めてほしいから相手の言うことを聞くとか、相手に機嫌を取ってもらうような行動をするって若干ちょっと賄賂的な感じがあるじゃないですか。それをやめるってことなんです。自分に正直であるとか、自分のその時の真実から来る言葉だったり態度っていうのは相手にも必ず伝わるので、それがたとえ相手を受け入れないという言葉であったとしても通じるんですね。それが真実であれば。そんな感じのことがある気がします。なのでとてもリフレッシュできる、人間関係もそうだし、で大事な人っていうのはそこにいるし、ちゃんとサポートもしてくれるしということで、非常に気持ちの切り替えがうまくいきそうな時ですね。いかがでしょう。ちょっと何かヒントになりましたっていう方、よかったらいいねボタンやチャンネル登録やコメントで教えてください。
最後にもう一枚オラクルカードを引いてみます。これはちょっとフランス語で書かれているオラクルカードなので、皆さんもこの絵柄からメッセージを受け取ってみてください。私も読めません。はい、どうですかこのカード。どうでしょう。読めないけど、なんでしょうね。なんとなく私やっぱりさっきの人間関係のところにも通じるような気がしますね。これはね、今ちょっと調べてみたんですけど、気になって、やっぱりこれって感じるっていう意味なんですね。やっぱ水面にねお花が浮いていますけど、やっぱり水っていうのは、水面っていうのは自分の感情だったり波動だったり、そこにこう花っていうのは自分の感性だったり優しさだったりハートだったりするので、それが浮かんでいて、何かこうね金粉のようなものが出てるっていうのがとてもその優しい感じがするので、なんかぜひやっぱりさっきの人間関係のところでもお伝えしたみたいなね、こう自分自身の感覚、正直な感覚っていうものに戻ってリセットして新しい流れをぜひ楽しんでください。ということでここまでにしておきます。皆さんもいい時間をお過ごしください。最後までご視聴ありがとうございました。失礼します。